皆さんこんばんは。ワイワイニュース山崎です。今日は2019年の10月の11日金曜日ですね。時間が日本時間の夜の9時32分ということで、予定よりも約30分遅れました。申し訳ありません。今日のメインテーマですけど、このコメント欄にアップしましたように、もしも私の平和が壊されたらという詩なんですね。というのが今日のメインテーマです。今日のワイワイニュースライブ通算が2866回目ということで、いつものようにツイキャステレビの媒体を使った一元放送ですね。ということで、音声も映像も問題なく配信されているということです。最初の最新のお知らせのコラムですね。昨日の木曜日放送しましたメインテーマ、なぜ先輩教師4人から悪質ないじめを1年以上も受けていた神戸市立の東須磨小学校の20代の男性教師は体を張って抵抗しなかったのかと、なぜなんだというのが昨日のメインテーマですだったんですね。で途中で、なぜかフリーズしちゃってですね、一旦、停止してで再開、再び始めたんで2つに分かれちゃったということで、YouTube 向けの表紙作っていただいたやつが、悪質ないじめなぜ抵抗しないのかと1ですね。でこれが2ですということですね。それで、現時点での視聴者数ですけど、ツイキャスが1と2合わせて423名、 YouTube が1が725、2が271で、両合わせて1419ということですね。ということです。そして明日土曜日、予定してました第24回の根っこ勉強会は、大型台風が直撃するということで、全ての交通機関がストップするということなんで、中止するということです。来週かあるいは再来週に延期ということですね。ということですね。皆さんからのコメントですね。石森さん、山崎康彦氏、ワイワイニュースライブ配信中ですと。お茶配信ありがとうございますと。YM さん、こんばんは。から土山純さんですね。いつもありがとうございます。お茶バック10とコンティニューコイン2枚ですね。K さん、コンティニューコイン。それから、この放送が始まる前ですね。みちさん、いつもありがとうございます。ニュース添付いたしますと。台風19号に先手で対応と、15、17号は激甚災害に指定ということですね。から砂ずきんさん、韓国労働者の生命安全のため危険な外注化禁止対策委員会発足という。韓国はすごい素早いですよね、対応が。それから砂ずきんさん、一体いつになったらロシア人は気がつくんだろうかと、マスコミに載らない海外記事、10月11日号金曜日です。このコラムはほとんどあれじゃん、このブログは毎日更新してるんですよね。結構長い記事をですね。誰書いてるんですかね。ということですね。ということで、今のところ今まで話したところの文章をアップします。マイナス14。体を張ってなぜ1年以上も、いわゆるいじめというよりももう犯罪ですよね。権力犯罪ですよね。
ということで、現時点での視聴者数ですね、1419名。ということです。そして明日予定の第24回根っこ勉強会は中止しますというお知らせです。はい。そして今日の画像ですね。今日の画像は19号の震度ですね。これ気象庁の発表したやつで、現時点で11日の6時がここだったんですね。ちょっと見えにくいですけど、ここですね。そして明日土曜日の朝6時はここですね。今雨が外で降り始めてますね。そして、東海、関東、東京を直撃するということですね。で、明日、早いところでは今夜というのは金曜日から激しい雨が降ると、海は猛烈なしけになると。そして土曜日の午後、東海、関東を中心に広く大荒れということですね。そして、今日のトピックスの中で取り上げましたけど、これがですね、台風22号なんですね。これは1958年、狩野川台風と言われてるんですけど、これ東京の下町なんですね。台風22号、利根川台風に襲われた日から4日経ったというのに水が引かないと。東京都足立区田佐古町の一帯ということなんですね。1958年ですから、ほとんども懐かしいですね。木造の家屋なんですね。それで水上を移動すると、廃材に乗って水上を移動する住民ということですね。だから下町が洪水状態になったということで、この1958年の狩野川台風では伊豆を中心に1000名ぐらいの方が亡くなったっていうんですよね。それから4枚目が中村哲さんですね。ペシュワルの会で、背後はガンベリー砂漠から変わった耕作地が広がるということで、運河をですね、砂漠地帯に運河を通すことによって灌漑用水として確保して、砂漠がこのように農地になったと、緑豊かな農地になったと。これやったのが中村哲さんなんですね。今日の注目情報で、西日本新聞に定期的に現地報告を出してるんですね。これをアフガンの地で中村哲医師からの報告、花を愛し詩を吟じるということで、9月2日付ですね。西日本新聞のなかなかいい記事を今日の注目情報として、取り上げましたということで、その記事に、
添付されてた画像ですね。大したもんですよね。アフガニスタン政府から、名誉市民のビザが与えられたということなんですね。千葉も福島原発も直撃しますねという YM さん、まさにそうですね。福島原発から千葉はこの前15号で大被害に遭って追い打ちですよね。そして、福島原発直撃したらいわゆるトリウムを外界に流すということがこの台風の直撃で実際に流されちゃうという危険性があるということなんですね。砂ずきんさん、今日のメインテーマですね。もしも私の平和が壊されたらということですね。ただいま配信中ということです。今日の画像ですね。マイナス5。これは2つに分けますかね。だからそれと中村哲さんのガンベリ砂漠から変わった耕作地が広がると。この記事の中に出てきますけど、この砂漠地帯を灌漑したということで、1万2000坪、約4万平方、じゃないや、これはあれだ、花壇だ。あれ、これ全体の広さ書いてあったんだけど、どっか行っちゃった。後で出てきますね。65万人が生活できるようになったと。19年現在、耕作地1万6500ヘクタール、65万人が生活すると。誰も住めない砂漠をですね、灌漑用水を通すことによって現在1万6500ヘクタール、65万人が豊かに暮らせる農地に回復させたという、すごいですね。ということです。 K さん、中村哲医師の灌漑事業は2001年医療事業からそうですね並行し、水源確保事業として開始、用水路建設に着手したのは2003年と長期的な復興事業を展開し現在に至るということで、
全部あれですよね、ペシャワル会のいわゆる募金で賄ってるんですね。政府の援助は一切ないという、すごいですね。中村哲さんなんか本当日本の首相じゃなくて大統領にしたいよね。大統領制、直接、国民が選ぶという大統領制。初代日本の大統領中村哲さんと、で首相に、山尾太郎と、こういう感じでいいんじゃないですかね。ということです。それで今日の一言ですね。今日の一言は昨日の私の、メインテーマの中で、メインテーマの中で私の言葉を言ったんですね。もしも私がいわゆるいじめを1年以上受けて、抵抗らしい抵抗をしなかった20代の教師ですね。私がもしも彼の立場であったならば、明らかに同行して私の人間の尊厳が破壊され、私の個人の自由が奪われ、私の個人的基本人権、個人の基本的人権が侵されたら、たとえ相手が4人だろうが5人だろうが、私は全存在をかけて抵抗し、反撃し、相手全員を粉砕すると。で、二度と立ち上がることのできないほどの打撃を与えてただろうと。で、たとえ多勢に無勢で私が相手に殺されたとしても、相手のうちの1人や2人は必ず道連れにしてやるという覚悟を私はいつも持ってんだと。こういう私の覚悟ですね。で、今日の詩につながるんですね、これね。翔さん、コンティニューコインですね。私の一言。昨日のメインテーマを、ブログ化したんですけど、そのブログからの引用ですね。もしも私が彼の立場だったら、明らかに私の人間の尊厳が破壊され、私の個人の自由が奪われ、私の個人の基本的人権が侵されたらと。個人のですね、これね。個人の基本的人権が侵されたらと。たとえ相手が4人だろうと5人だろうと、私は全存在をかけて抵抗し、反撃し、相手全員を二度と立ち上がることできないほどの打撃を与えてただろうということですね。自分の自由とか尊厳とか基本的人権は自分で守るっていうのが最初でしょうね。で、たとえ多勢に無勢で私が相手に殺されたとしても、相手のうち1人や2人は必ず道連れにしてやるという覚悟で私は常に覚悟を持っているという。だから私は伊藤詩織さんにすごい関心というか共感するのは、まさに彼女は一人で戦ったんですよね。だから女性が男性からレイプされるってことは非常に外に向かって公表できないですよね、普通であれば。それをあえて彼女は公表したと。そして、相手を特定して、その状況を全て、公表したと。そして、戦ってですよね、裁判を含めて。まさに、自分の尊厳、自分の基本的人権が侵されたと言った場合、完全と彼女は一人で立ち上がったということなんですね。で、その戦いがあったからこそ、彼女の戦いに共鳴したたくさんの人が
共に戦いに立ち上がったということだね。だから彼女が立ち上がらなければこの権力犯罪っていうのはそのままうやむやにされ、消されたんですね。消されたんですよね。それで今日の注目情報ですね。中村哲さんのペシャワールの戦いですね。本当彼も最初は一人で医療事業の医者としてアフガニスタンに行ったんですよね。でそれが考え事業という医療とは全く別の次元の公共事業というか土木事業ですよね。始めて大成功を収めたと。65万人の1万6500ヘクタールを考えしたということなんですね。すごいですよね。で年に1回か2回募金活動をするためと、それから講演会で一度東京かなんかにいらした時に講演聞いたことありますけどね。こういう日本人もいるんですよね。安倍晋三だけじゃないんですよね。日本人っていうのは。ということです。でここの中でさっき読んだ1万6565万人。さすがタリバンも手出さないですね。出せないんですよね。こういう貴重な人。ということですね。で今日の推奨本ですね。朗読ですね。今回で33回目なんですね。国際的投資家ジム・ロジャーズさんの日本への警告という本の中の第3章、アメリカ、中国、朝鮮半島、これが変化の本質だというところですね。33回目読みますね。韓国は北朝鮮のおかげで復活すると。韓国は国際舞台においては日本や中国ほど重要な国ではなかった。だから私も韓国の歴史については無知だったのだが、北朝鮮が変化の兆しを見せる今、考えを改めなくてはならないようだと。折衷、お金の流れで読む日本と世界の未来に帰したことではあるが、ここでも繰り返しておこうと。韓国は日本と同じような問題を抱えていると。出生率が低く、子どもたちが公務員になりたがるといった保守性も共通していると。しかし、朝鮮半島の南北統一が実現すれば、韓国の問題は軽減されるだろうと。そして韓国は投資するに値する国に変貌すると。北朝鮮には若い女性が多く、子供を産むことに躊躇しないと。日本や韓国とは違って、北朝鮮では出産や育児に対する意識は昔からさほど変わっていないからだと。日本や台湾、シンガポールのように少子化に直面する近隣諸国に比べると、北朝鮮から女性が流入する韓国はかなり改善の見込みがあると。もともと韓国は少子化に加えて女性が少ないという問題を抱えていたと。かつて韓国では胎児が女児だと中絶する傾向があったためだと。最近は状況が変わってきたようだが、長年にわたり男児を優先してきた結果は人口構造に歪みをもたらしたと。朝鮮日報が長年によればと、2028年から2033年に韓国人の男女の比率は約120対100となるという
この問題も南北統一によって劇的な解決を見せるはずだと。アジアの大国である中国や日本は少子化問題の解決につながる好材料を持っていないと。中国は一人っ子政策という実に馬鹿げた政策の影響が残っているし、日本は少子高齢化問題に関して世界の最先端にいるが、未だ根本的な解決策は見出せていないと。これらの問題とは違い、国とは違い、韓国には解決のための方策があるのだと。韓国が日本より伸びると私が考える大の理由は、日本人よりも韓国人の気質が多少オープンであるという点だと。日本人よりも変化を好み、受け入れる土壌があり、現実の、課題に対して主体的に変えていこうという意欲が見られると。そう考えるのは多くの農業従事者たちが花嫁を探しにベトナムへ出かけているという話を聞いたからであると。女性が少ない自分の国では見つからないから外国に飛び出しているというわけだと。日本人も韓国と同様に国内で結婚相手を見つけられない男性は少なくないが、外国人の嫁をもらうくらいなら一生独身を貫くという人が多いのではないだろうかと。韓国経済については株価指数の下落が最近続いていたことから、その先行きは暗いと思う投資家も少なくないだろうと。韓国 GDP の 10% 以上も担っているサムソン電子の株式が2018年に大きく下落したことでサムソンショックなどと騒がれたことは私も認識していると。しかしそれでも私は韓国の経済に期待していることに変わりはないと。いずれにせよ世界的に経済は失速しているのだから、サムソンの株価が短期的に低迷したからといって韓国経済の不調がずっと続くとは考えていないと。経済を悪化させる世界の各国よりも韓国の方に見込みがあると考えるのは北朝鮮というフロンティアがあるからだと。南北統一が実現すればサムソンはもちろん韓国経済全体に素晴らしい追い風が吹くことになると。こういうことですね。おそらくそうでしょうね。ということで、次、来週の月曜日ですね、南北統一によるビジネスチャンスという、ここですね。から中国に続くブリックス期待株はロシアと。なるほど。からアメリカの経済制裁がロシアの農業を後押し。から大麻ビジネス拡大はコロンビア経済成長の起爆剤と。から変化の触媒を見つけると。これで第3章終わりなんですね。というところです。吉行さんですね。コンティニューコインですね。それから綱月さん。初めてのそうですね。毎回これアップしてくれてますね。初めてのご覧の方へということで、山崎氏のキャスは一言一行コメントが集団嵐行為があってから禁止と。このキャスの目的は情報の拡散共有、ご賛同ならツイッター連携で拡散共有をお願いしますというところですね。いつもありがとうございます。ということで今日のメインテーマの真なんですね。もしも私の平和が壊されたらと。2019年10月11日山崎康彦ということで、久しぶりでもないですかね。私の詩っていうのはあんまり韻を踏んでないんですけどね。もしも私の平和が壊されたらと。私の平和を壊したのが誰かを特定して広く公表すると。私の平和を壊した者に抗議して謝罪と現状回復を要求すると。現状回復ということは戻せということですね。で、私の平和を破壊した者が謝罪し反省し現状回復をすれば許すと。私の平和を破壊した者が謝罪も反省も現状回復もしなければ、私は身を賭して一人でも戦うと。その戦いの中で命を落としたとしても私に悔いはないと。
で、もしも私の自由が奪われたら、私の自由を奪った者が誰かを特定し、広く公表します。私の自由を奪った者に抗議して、謝罪と現状回復を要求すると。私の自由を奪った者が謝罪し、反省し、現状回復すれば許すと。私の自由を奪った者が謝罪も反省も現状回復もしなければ、私は見落として一人でも戦いますと。その戦いの中で命を落としたとしても私に悔いはないと。もしも私の生活が破壊されたら、私の生活を破壊した者が誰かを特定して広く公表しますと。私の生活を破壊した者に抗議して謝罪し現状回復を要求しますと。私の生活を破壊した者が謝罪し反省し現状回復すれば許しますと。私の生活を破壊した者が謝罪も反省も現状回復もしなければ、私は見落として一人でも戦います。その戦いの中で命を落としても私に悔いはないと。で、もしも私の人権が侵されたらと。私の人権を侵した者が誰か特定して広く公表しますと。私の人権を侵した者に抗議し謝罪し現状回復を要求しますと。私の人権を破壊した者が謝罪し反省し現状回復すれば許しますと。私の人権を破壊した者が謝罪も反省も現状回復もしなければ、私は身を落として一人でも戦います。その戦いの中で命を落としたとしても私に悔いはないと。こういうのが今日のメインテーマとしての詩ですね。ということで、砂月さん、コンティニューコイン2枚ですね。吉行さん、コンティニューコインですね。この今日のメインテーマ、詩をちょっとアップしますかね。今日のジム・ロジャーズさんの読んだところの題ですね。テーマだけ。マイナス6。そして今日のメインテーマですね。もしも私の平和が壊されたら、もしも私の平和が壊されたら、私の平和を壊したのが誰かを特定して広く公表すると。今ネットがありますので公表する手段を持ってるんですね。で、私の平和を壊した者に対して謝罪と現状回復を要求すると。そして私の平和を壊した者が謝罪し現状回復すれば許しますと。で、私の平和を破壊した者が謝罪も反省も反省も現状回復もしなければ、私は見落として一人でも戦います。で、その戦いの中で命を落としたとしても私に悔いはないんだということですね。
して今度はもしも私の自由ですね。123行自由が奪われたら、私の自由を奪った者が誰かを特定して広く公表しますと。私の自由を奪った者が者に抗議して謝罪と反省が抜けてるね、現状回復を要求しますと。でもしも私の自由を奪った者が謝罪し、反省し現状回復すれば許すと。私の自由を奪った者が謝罪も反省も現状回復もしなければ、私は見落として一人でも戦いますと。その戦いの中で命を落としても私に悔いはないと。から次に、もしも私の生活が破壊されたらと。私の生活を破壊したものを特定して広く公表すると。で、私の生活を破壊したものに抗議して謝罪し抗議して謝罪と反省と現状回復を要求すると。それで私の生活を破壊した者が謝罪し反省し現状回復すれば許しますと。私の生活を破壊した者が謝罪も反省も現状回復もしなければ、私は見落として一人でも戦いますと。その戦いの中で命を落としたとしても私に悔いはないと。で、最後に、もしも私の人権が侵されたら、私の人権を侵した者が誰かを特定して広く公表しますと。私の人権を侵した者に抗議し、謝罪と反省と現状回復を要求しますと。私の生活を私の人権を犯した者が謝罪し反省し現状回復すれば許しますと。人権ですね。を許しますと。私の人権を犯した者が謝罪も反省も現状回復もしなければ、私は見落として一人でも戦いますと。その戦いの中で命を落としたとしても悔いはないと。私に悔いはないと。これが今日のメインテーマですね。
K さん、ペシャワール会中村哲さん、2008年伊藤和也氏殺害はアフガンアフガンパキスタン情報機関 IS が犯人で、多額な現金供与をして関与した。IS か。アフガニスタンの隣国か。アフガニスタン隣国のパキスタンの諜報機関が IS のテロリストに金を渡して殺害させたということでしょうね。これが当たってるんでしょうね、おそらくね。K さん、短期アドレス不可につきと短縮か。ということです。で、今日のトピックスですね。台風19号、今夜から激しい雨と猛烈なしけだと。これは日本気象協会の記事ですね。それと次に気象庁、19号は狩野川台風に、匹敵と、伊豆だけで死者1000人超の大災害だったという、これ毎日新聞ですね。有料記事なんですね。途中までしか読めないと。こういう災害情報をなんで途中までしか読ませないんですかね。毎日も終わりだね、これ。ただで読ませろよって。それから元助役の献金に続き電力8社が稲田朋美のパーティー券1112万購入ということですね。だから福井県が原発、狭い福井県になんで原発があれほどたくさん、あれ400ってなんだろうは稲田でしょう。地元の国会議員、彼女が電力会社と癒着してるからでしょう。日刊現代ですね。貼り付け K さん、中村哲氏は非常に苦労して仲間を殺されながらも現在まで灌漑事業の努力を続けられてこられたと。連続で申し訳ないが米軍が破壊しかねないのに中村哲氏の農業支援こそ本物とですね。それから次、これ米国に舐められる安倍首相と日米貿易協定
署名式で笑い物にということで、なんか突然安倍晋三の誕生日を祝おうじゃないかと、39歳のっていうで、誕生日も間違ってるし、彼の年齢も間違ってるということで、ジョークなんでしょうね。トランプに完全にバカにされてると、舐められてると。トランプの来年11月の大統領再選に最大限日本のいわゆる農家とデジタルメーカーを犠牲にして差し出したにもかかわらずバカにされちゃってると。そしてなんか10月に20日22日かなんか即位の礼に米国は序列14位のなんか誰ですか、14位に格下げしたということで運輸長官を派遣すると。こういう最初はナンバー2の副大統領を送るということなんですけど、それもやめてペンス副大統領をやめて序列14位の運輸長官に完全に舐められてると。安倍晋三どうすんだということですね。からシリア北部で7万人が避難と、クルド人勢力トルコ軍に反撃ということで、完全にクルド人を利用して見捨てたということで、トルコが全面的な攻撃に踏み切ったということですよね。クルド人は対 IS 戦争で1万1000人犠牲になってるんですね。だから IS 殲滅作戦の中心部隊だったんですけど、それが終わった途端裏切って、トルコ軍に、攻撃を許したというとんでもないことをやってるんですね。から6番目、韓国の国家競争力2段階上昇して世界13位を記録ということで、日本は5位が6位になったんですね。競争力を落としたんですよ。イギリスも落としたんですね。で第1位がシンガポールですって。アメリカが落ちてシンガポールが1位になって、2位にアメリカという序列みたいですね。これは世界経済フォーラムの2019年の毎年出したんですね。これ国家競争力評価順位という、これハンギョレの記事ですね。で高い評価っていうのが、1位がシンガポール、2位が米国、3位が香港、4位オランダ、5位スイス、6位日本、7位ドイツと。そして、9位が英国ですね。そして韓国が15位だったのが2段階上がって13位になったということで、まあジム・ロジャーズさんの言ってることが当たってるんでしょうね。こういう情報っていうのは日本の新聞で見なかったですね。これは10月10日付のハンギョレですからね。ということで最後に今日の重要情報、安倍内閣の愛人モラハラ大臣菅原和秀経産省に今度は秘書給与ピンハネ疑惑と、有権者にカニメロンをばらまき疑惑というとんでもないスキャンダルだから、公設秘書にしてやるから40万のうち10万を事務所に入れるというふうに強要したっていうんですね。もうこれは完全にあれでしょ、権力犯罪でしょ。
日本の特捜は一切不問にするんでしょうね。これが今日の重要情報、リテラです。ということですね。時間が今50分47秒。今日は早いですね。視聴されている方が同時期で40名様、全体で101名様、コメントが47件ということですね。ということで、今日金曜日の放送はこれで、終わりです。たくさんのコメントと、たくさんのコンティニューコインと、たくさんのギフトをいただきましてありがとうございました。ということで、明日は今夕からですね、大変な東海、関東、東京、そして東北ということで、巨大なですね、超大型台風19号が直撃するという中で、皆さん、外出を控えてですね、食料を1週間分から水から卓上のコンロ、簡易ボンベですね、等々を用意して、無事に、この大型台風の被害に遭わないようにですね、万全の備えをしていただきたいということで、今日の放送はこれで終わります。お疲れ様でした。ということで放送終わります。